いくらだ？貴部川など、680円か。臨時ビル？こんなん出るんや。ちょっと見てこうか。14分やから、よし。あれか、臨時。あれ？こっちにも入ってくるようになったんだ。で、向こう側やね。関西線。よっしゃ。臨時会走っとるけど、自然、なんかあったかな？イベントか。先週は、あれですよね。夜一週間前は、あれがあったんで、F1 が、次、カモ行きは3番乗り場や、こっちか。よし。あれは、まあ、臨時って言っても普通に。あ、でも、通行きって珍しいか。通までたんや。ほら、冷静に考えたら、普通は滝とかあっちの方まで行きますもんね。通行きって、普段走ってんのかな？時刻表、関西線のだけかな。でも関西線ねえな。あ、列車が来るまで、ぼちぼち止まってみましょう。あ、止まり行きそうね。これ、出てますよ。そうや、普通は鳥羽行きとかね、月行きとかですからね。さっきのやっぱ珍しいね。あ、でももういい時間や。あと15分ぐらいで、列車来ますね。地味にいろんな列車が揃ってますよね。あ、キファ25系、ステイホークインってやつですし。それぞれの、方向別で全然列車が変わるのも面白いですよ。そこには、最新型のね、何でしたっけ？ 204 系？204系じゃない、なんてか。あ、314系か。314系もね、止まってます。またこれ乗っ、あ、中央線で一回だけチラッと乗ったか。何行ったとき、大曽根行ったときかな。多分カメラも何も回してなかった気がするけど。で、奥には、関西本線、ね、次は方面に行く JR 西日本のね、機動車なんかも、ずーっとやったら、あ、どこに行った？ここにあいつがおって、あ、ここにおった。ね、いますもんね。いやー、いい天気だ。あれ、暑いね。はぁ、あ。こんだけいる、なんやかんやと並走してると思って、あっちは。あっちが313系か。あれは313系の方ですよね。電車の方。まあ、確かに。こうやって見比べてみたら、似てますね。うん。行き先表示幕のね、種別表示が、あれが一体になっとるとかね、そういうようなぐらいの違いぐらいしか、ちらっとないんじゃないかな。これ、でも面白いのが、そうだ。これ、関した本、木した本、木の下本みたいになってます。木した本ってなってますけど。まあ、3方向に行くところなんで、あるっちゃあるんですけど、こっち側に行く列車も、そっち側に行く列車も、両方とも下り扱いなんですよね。上りをこっちの名古屋方面に行くやつは、
名古屋方面に行くやつは上り扱いですけど、実は力見るとどっち方向にも下っていくっていう、ちょっと面白い想像ではありますね。はい、あ。ちなみにこんな感じですね。まあ何回も言ってますけど、ずーっとこう、もう、ビタビタ等間隔でやってるって感じですね。15分自体は2分になったもん。ぐらいで。あとは6時台にちょっと、イレギュラーがあるぐらいですね。これで5番線、4番線になるのは何なんですかね。あれか。そっちを、関西本線の名古屋方面からプルレシアの、多分、サバキン使うんでしょうね。うん。で、運転休止。10月は10日、17、24、30。結構ね、伊賀上のカモ。で、亀山って危ね、11月から。皆さんや。へぇー。9時から14時頃まで。一応、フィードに行ったら、まあ、バス代行はあるんや。へぇー。なるほどね。どうなるの？案内が出た。チャット乗ってみましょう。